もこんにちはラテハンです。阪神は2022年オフに数々の選手を獲得しました。その中で現在複数の OB の方々が大絶賛し、紅白戦やシート打撃で結果を残し続けている大竹選手がすごすぎるので、本日は大竹選手についてまとめた動画になります。ぜひ最後までご覧ください。当チャンネルは阪神タイガースについての動画を投稿しているため、ぜひチャンネル登録をお願いします。おん、大竹選手の評価。2月12日に行われた紅白戦では赤組の2番手として初登板した大竹選手は、4回はノイジー選手、大山選手ら主力を抑えると、6回は2アウトから森下選手をピッチャーゴロに打ち取りました。3回を投げランナーを出したのはセカンドの失策のみで、あとはパーフェクトに抑えました。そんな大竹選手の投球を見た岡田監督は、今日も良かったね、ブルペンからずっといいっていう感じで、今日のイニングを見ても先発候補として3イニングエラー1個だけだった。そういう意味で左が伊藤将人、ローテーションは左が1枚なんで、すごい戦力になりそうな感じがしますね、と岡田監督大絶賛の投球を披露しました。ローテーションの左腕枠で確定しているのは伊藤将司選手のみとなっており、あと一枠欲しいところに大竹選手が名乗りを上げました。大竹選手の実績。大竹選手は2023年で28歳の左腕投手となります。投球センスの良さと両コーナーへの安定した投げ分けが光る南東派左腕、球の出どころが見づらい投球フォームから、最速144キロのストレートと変化球はカーブ、スライダー、チェンジアップ、ツーシームなど多彩です。大竹選手は2017年に育成4位でソフトバンクに入団し、 NPB での通算は35試合に登板し 181.1回を投げ、10勝9敗、失点85、被安打186、値四死球48、奪三振122、防御率 4.07、WHIP1.25 となっています。2018年に2軍で8勝0敗、防御率 1.87 で支配下登録され、ソフトバンクで主に先発として登板していました。大竹選手の最も1軍で活躍した年は2019年になります。その年は17試合に登板し106回を投げ、5勝4敗、47失点、被安打111、値四死球25、奪三振72、防御率 3.82、 WHIP1.24 となっています。開幕から先発ローテーション入りを果たすが、援護点に恵まれず、5月の楽天戦で7回無失点で初勝利。その後も先発として登板するも、オールスター以降5戦連続で4失点以上と結果を残せず、そのまま2軍に降格しました。そして2022年の昨年は2試合に登板し7回を投げ、0勝2敗、6失点、被安打10、値四死球3、奪三振5、防御率 6.43、 WHIP1.71 となっています。和田選手がコロナ陽性の疑いが発覚したため、急遽先発として登板するも4回3分の0を被安打7、4失点で負け投手となりました。2軍では14試合に登板し 78.1回を投げ、4勝1敗、27失点、被安打64、値四死球15、奪三振50、防御率 2.87 となっています。2022年を振り返った大竹選手は、開幕ローテに入れず思うようにいかないシーズンではあるんですけど、フェニックスリーグでも良いピッチングで終われたので、来年は入りからできるようにしたいと話し、フェニックスリーグではヤクルト戦1試合のみに登板、5回を投げ5安打1失点7奪三振と、投球回以上の奪三振を奪いました。2021年までソフトバンクで投手コーチを務めた倉野伸二氏は、以前は球威が落ちたことで制球が甘く入ったところを打たれていた、球威がある時はファウルにできていた、ただ今年のフェニックスリーグでは球威は戻っていたと、2020年からの低迷の原因は球威が落ちていたとし、フェニックスを見た倉野さんは以前と同じ球威に戻っていたと話しました。
現役ドラフト時の評価、そして昨年12月に行われた現役ドラフトにてソフトバンクから大竹選手を指名し阪神に入団することになりました。現役ドラフト時の大竹選手の印象について岡田監督は、最後あれで見たな、2軍のゲームでな、どっちか言うたら先発でな、左の先発というのも少なかったし、そういう意味ではまあちょうど編成上はいいセンス取れたなと思っているけどな、と先発左腕が少ないことを考慮して獲得した経緯も話しました。大竹選手は入団会見で自身のアピールポイントについて話し、持ち味は緩急をつけて、いろいろな球種を使って、球種や球の質だけでなくクイックや間合いもうまく使いながら抑えていく投球なので、持ち味を存分に生かして一軍で貢献できるように、長所を生かしたピッチングをしていきたいです。と話しました。春季キャンプ。沖縄での先のリジストレにて一番乗りでブルペンに入った大竹選手は35球を投げ、大竹選手の球を受けた坂本選手は、技巧派みたいに見えるけどまっすぐの強さがあるし、ちょっと独特の間があってからボールが出てくるのですごくいいなと思います、と球の強さフォームを共に太鼓判を押しました。そして初実戦となるシート打撃では6人に対して投げ、ミエセス選手と原口選手にヒットを許しました。大竹選手はそんな悪くはなかったですけど、自分の中でもっとやれたなとは思います、と話し、岡田監督は実戦向きかもしれへんな、投げ方を知っているというか武器のチェンジアップがあるからそこで打たすとかな、先発としての能力はあるわな、と実戦向きとチェンジアップを高評価しました。 OB の評価、大竹選手の投球を間近で見た OB の方々の評価を紹介します。春季キャンプでブルペンを訪問した能見さんは、ソフトバンク時代から良い投手ということは分かっていた、初日の投球練習でも1球ごとの投球感覚が速くてどんどん捕手に投げ込んでいた、それは投球フォームの再現性が高いということ、投球フォームの間が独特でボールはベース板の手前でぐっと伸びてくる、打者は相当打ちにくいだろうと想像する、適性は先発と見ていて、今回の移籍によって環境が変わることもプラスに働くのではないか。金村さんは、ソフトバンクから移籍した大竹は長身から角度のある球を低めに集めていた、何より制球がいい、大崩れすることもなさそうで、リリーフだけでなく谷間の先発も任せられそうだ、いい補強をした。シート打撃を見たいわ、田実さんは、シート打撃を見る限り大竹投手がかなり高い確率で開幕ローテ争いに加わるのではないかと感じました。制球力の高さは大前提として、奥行きと左右で打者を惑わせられる首脳陣も計算できる投手と考えているのではないでしょうか。紅白戦の解説を行った広島元監督の尾形さんは、交流戦含めた中で投球を見たことあるが、力のあるボール、打ちにくい変化球を投げる投手、打者がタイミングを取りづらそうにしていた、ベンチから見てわからない、打者が感じるタイミングの取りづらさがある、どの OB の方も制球力の高さを共通して挙げています。また能見さんと尾形さんが口を揃えて挙げたのが、打者の打ちづらさですね。紅白戦でも10人に投げてヒットが0本と、やはり初見ではタイミングが取りづらいのでしょうか。ファンの声、大竹選手の投球を見たファンの方のコメントは、テンポよく投げるから野手は守りやすいという声や、先発左腕は伊藤選手の身なので開幕ローテ入りを期待していると伊藤選手以外の先発左腕は、先発に転向した岩貞選手や桐敷選手などいますが、岡田監督のコメントなどを見ると、今のところ大竹選手が一歩リードしているのではないでしょうか。以上となります。初の現役ドラフトで獲得した大竹選手が活躍することによって、今後の現役ドラフトにも影響してきそうですね。阪神から西武に移籍した陽川選手も頑張ってほしいですね。皆さんは大竹選手はどれくらいの成績を残すと思いますか？ぜひコメントで教えてください。最後まで見てくださってありがとうございます。
ぜひチャンネル登録をお願いします。高評価やコメントがモチベーションアップにつながっているため、そちらもよろしくお願いいたします。